さん、こんにちは。しょいちゃんなしほとりんみでございます。はい、というわけで今回ですね、100均で買ってきたこれ計算ドリルなんですけど、こちらをね、りんみとね対決していきたいと思います。でね、私たち学年が違います。私4年生で1年生2年生なんですけど4年生と2年生なんですけど、あのね、4年生と2年生の方が来ちゃうとまだ1学期で習ってないのがたくさんあってできないので、今回はね1個下ので3年生と1年生のねドリルを買ってきたということで、こちらをね 10分間、5が2つ、10分間で何ページできるかを競いたいと思います。これはね、頑張るしかないね。でもやっぱちょっとりみちゃんの方が有利かもね。1年生は簡単だよ。簡単なので。私も1年生。意味わかんないのある。あ、意味わかんないのある。それはじゃあちょっと。合わせるといくつになりました。同じ数だけ丸に。え、それはわかるでしょ。え、全部そうだよ、そうだよ。もう言っちゃダメだよ。はい、りみちゃんも聞かないでください。簡単なんです。ほんと1年生は皆さんご存知の通りね、ほんと基礎の簡単な問題なんですけど、でもりみちゃんは本当まだ2年生の頭なので、半分ね、1年生まだ1学期しかほら2年生も通り過ぎてないので、しほちゃんはね、1たす1はとかやりたいわ。ね、9たす1はとかさなきゃ10、うん、そう、1年生9たす1はだよ。簡単すぎだね、やっぱ2たす3は、うん、はい、はい、5、しほちゃん、はい、しほさん、23です。え、2+3？ 2+3 は、はい、はい、しほさん、23です。違います。はい、はい、りみさん、グッです。ピンポンピンポン。誰23とか言ってる人はね。はい、じゃあ1+1はって言って。はい、1+1は、はい、わかる人、はい、はい、しほさん、ラフォナダです。はい、他に、はい、りみさん、簡単にどんな問題かさーっとこんな感じ。これは3年生のドリルです。まあ足しじゃん。でも全然やっぱね、問題の量も多分この3年生ドリルの方が多いかなと。こんな感じです。この辺行くとちょっとね、なんかいろいろ。はい、で1年生のドリルちょっと見せてください。リミ36ページ、37ページ、37ページまで全部はできないと思う。1年生のドリルはこんな感じ。いや、めっちゃ簡単。あ、めっちゃ簡単だね。やばいね。ちょっと1+3とかあるよ。ちょっとこれはりみちゃんだいぶ有利ですね。でも最後の方のページやっていい？最後の方のページ簡単。うん、はい、じゃあそう、しょうちゃんが言った通り、順番にやらなくてもいいです。これは別にやりやすいとこからやってもいいです。少数やるわ。好きなページをやって、どれだけページが、でも最初の方が一応簡単だと思うよ、リミ。かけ算も最初のページからやるのがリミちゃんも。なんかも、はい、もう分かった。うん、うわ、クレンデッキ。どうする、少女いい？必殺デッキ。これをやって、今リミ必殺。まず2年生の復習をやった後にこっちへ行こう。オッケー。じゃあ行きますよ。待って。まあね、ちょっとリミちゃんの方が有利かもしれないんですけど、しほちゃんここお姉さんとしての意地を見せて頑張ってください。定規がないんでこれを使います。はい。いい？そういうとこもリミちゃんの性格が出ますね。はーい。いいですか？いいですか？はい。はい。よーい。スタート。下敷きあればよかったな。ね、下敷きあればよかったね。うんうん、まあ1枚。もう1枚。まあ1枚。私はね、ちゃんとね、確かめながらやるから結構遅いね。1枚1枚。わ、うん、かる？上下ないから。上下ないから。難しい。
これあくびしちゃいけないよ。いけません。お、案外かかるね。もう1分経ちました。早っ。そうでしょ、ね、案外進まないかも。案外大変かもしれない。頑張って。2年生の口調で間違ったら嫌だな。しほちゃんが2年生の口調だったら、りみちゃん多分幼稚園の口調だと思う。しーちゃん何月何日忘れちゃう。書かない。りみちゃん余裕ですね。日付も入れるという余裕だね、うん、やってるのか。頑張れしほちゃん、頑張れ。200分。後ろ行くんですか。めちゃくちゃ簡単な小数は今の小数のね、うん、やってて、しっかりなください。さすがにちょっと雑すぎじゃない。雑、これ雑。うん、ちょっと雑すぎかな。これはさすがにそれ、それ丸書いてるだけじゃん、それ。ん、頑張れりみちゃんも、りみちゃんも頑張れ。頑張ります。間違えたら1ページ減らすの。まあでも見る限り合ってそうな感じですね。今頃っていうか今のところ、うん、超簡単に考えてた、うん、いい感じですね。2人ともいい感じで進まってますね。はい、なんだかんだ言ってあと6分です。わお、4分経ちました。リミが好きなやつ出た。ほんと？超簡単。いや、そこ簡単だね、リミちゃんね。1年生のね、1年生がいい。1年生のやったら絶対翔ちゃん勝っちゃうじゃん。ね、すごい簡単。すごい簡単だね。やばいね、簡単すぎて。やっぱ1年生の問題集は簡単ですね。そうですね。うんって。時間の方が、お、あと3分30秒です。頑張れー、君頑張れ、しほちゃんも頑張れ。わお。ウィスさんには、1ページだもんね、うん。あと2分20秒です。はい、あと10秒。10、8、7、6、5、4、3、2、1。はい、終わりです。はい、終了してください。はい、ぷぷぷぷぷぷ。あれ？はい、りみちゃん、じゃあしょうちゃんも。はい、オッケーです。はい、超簡単だ。うそ、じゃあそこからやればよかったね。一応選べたんだけど、まあいいや。はい、じゃあ何ページやったか数え、リミから、じゃあリミちゃんから数えよう。はい、じゃあ見せてください。ここまで終わり。じゃあめくってもらおうかな。最初からやったでしょ、リミちゃん。はい、じゃあ1ページ、2ページ、3、こっちも裏でもでしょ。いいんだよ。1、2でいいよ。3、4、5、6、7、8。
もう負けた。はい、でもイミちゃんよりショウちゃんの方が問題が多いから、ショウちゃんの結果は1ページ1ページで、ってここから小数に多分飛んだんだよね。そっか、ここで飛んだのもちょっとあれかな、悪かったかもしれない。まあね、どういう作戦に出るかはあれだね。で、2ページ、3ページ、で、4ページ、5ページ、で、ここで終わった。あー、5ページとちょっとか。はい、じゃあ、8ページと6ページだっけ。5ページ。5ページの半分だったかな。5ページの半分。でもなんかちょっとさっきさ、やってたよね。やってた。そう、じゃあ6ページに、にみちゃんもちょっとやってないとかあったから、6ページと1ページにしましょう。はい。はい。で、にみちゃんの勝利でーす。え？どういうこと？ほら、やっぱ最初からやっていた方が良かったんだよ。最初の方が簡単だったんだよ。しおちゃん、あえて小数点とか難しい方行くから。小数点は本当に好きだったの？好きだよ。そっか。というわけで今回はですね、100均でダイソーさんで買ったね、このドリルを使って対決をしてみましたんですけど、負けましたということでね、チャンネル登録とグッドボタンお願いします。お願いします。それではバイバーイ。グミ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 ペア、3時だおやつだ。